FJQ 第3レース一番最初にフィニッシュライン越えました。2番手青森大湊、途中のマーク開口まではトップだったんですが、青森大湊2番手、3番手は霞ヶ浦、3番手霞ヶ浦1780、さあそして4番手争いは激しくなっています。その前に3番手の霞ヶ浦フィニッシュ、4番手セールナンバー1323千葉の磯部が前に出ています。先ほど最終マーク開口のところでは高松工芸1541とほぼ並んでいたんですが、磯部が前に出て4番目、そしてその後に高松工芸5番目です。女子 FJQ 第3レース制したのは碧南、フィニッシュラインの通過順位でお伝えしていきます。愛知の碧南、青森の大湊が2番目、3番が霞ヶ浦、4番目が磯部、5番目高松工芸となっています。さあ6番目が来た1779、1779フィニッシュ別府青山、これが6番目、7番目宮崎海洋、ここまで7チームがフィニッシュしています。8チーム目1642高松商業、女子 FJQ 第3レースです。1713啓明学院、これで9番目、啓明学院の後宮城塩釜が10番目、1324博威工業がどうやら11番目、映像では向こう側になりますが271日南新徳も来ています。先に博威工業が11番目のフィニッシュ、12番目到達は西南新徳、18チーム中12チームがフィニッシュしている女子 FJQ 第3レースです。残りが6チーム残っています。最初に見えてきた1744宮古商業、その後兵庫の芦屋です、1656、先に宮古商業です。宮古商業の後兵庫の芦屋、まずは宮古商業が13番目でフィニッシュ、兵庫の芦屋14番目、15番目が西南学院、14番目で兵庫の芦屋フィニッシュ、15番目西南学院、16番目、この後が兵庫の相良、そして兵庫の相良がこれで16番目、17番目が岡山の奥、そして18番目愛知の半田となりそうです。16番目相良がフィニッシュ、奥が17番目、そして愛知半田18番目フィニッシュとなりました。女子 FJQ 第3レース18チームすべてがフィニッシュライン無事に通過しました。このレース制しましたのは到達順位順にお伝えします。愛知の碧南、2番目が大湊青森、3番目が霞ヶ浦、その後磯部、高松工芸、別府青山、宮崎海洋、高松商業、啓明学院、塩釜、博威工業、日南新徳、宮古商業、芦屋、西南学院、相良、奥、そして半田とフィニッシュライン到達していきました。女子 FJQ 第3レース一番先にフィニッシュラインを通過したのは愛知の碧南でした。